皆さんこんにちは、ミニマリスト美穂です。今回も動画をご覧くださりありがとうございます。今回は私が所有している写真をすべてですね、デジタル化、データ化の依頼をしてみました。でデータ化の依頼をしたのは実はお盆ぐらいの時期なんですけれども、それからちょっと、ね、日数がかかるということで、今回戻ってきたのが12月の初旬ぐらいです。でそれをちょっと今回皆さんにどういった形でデータ化の依頼を出して、そしてデータが戻ってきたもので写真の方を戻してもらうように依頼もかけましたので、そちらの方がどういう風になって戻ってきているのかというのを皆さんにシェアしたいと思います。で実際この中の箱の中には私がデータ依頼した写真が入っていますので、そちらも写真はちょっと細かくは見せれませんけれども、どういったものが入っているのかというのをご紹介したいと思います。では実際中を開けてみようと思います。私がこちらの箱を開けて中を見たんですけれども、中に入っている詰め物だけ撮っています。なので実際まだ写真がどういう風な形で返ってきているのかまだ見ていないので、今動画を撮りながら実際始めてみる形になりますのでご紹介したいと思います。私まだこちらのデータの方もまだ確認をしていませんので、こちらも皆さんと一緒に確認をしたいと思います。こちらが戻ってきた写真類になります。今回依頼をかけた時には、私はフォルダを作ってほしいと思っていたので、そのフォルダを取り分けてほしいっていう自分の年代別ぐらいで分けて写真の依頼をかけました。ですが帰ってきた写真は、あ、袋に入っていった形でいくつか写真が入って帰ってきていますね。小さい頃の写真がこれうちの母が宅配してくれたものですね。パソコンを立ち上げてデータの方の中の方をどういう風な形にちゃんとなっているのかを確認してみたいと思います。はい、こちらが戻ってきたデータの方になります。写真とは別にですね、先にデータの方が戻ってきたので、こういった形でデジタル化データ納品のご案内ということで先に来ました。でこれもまだちょっとチェックをしていなかったので、これも一緒に皆さんとしてみたいと思います。でデータ化されたものはこういった形で CDR で来ています。 CDR とか DVD ですね。これを今からちょっと読み込んでお見せしたいと思います。の方ではですね、ちょっと確認してみました。こういった形で、読み込んだ写真の一覧がこういった形で見れるんですけれども、バラ写真の方を、クリックするとこのなんかこう色補正みたいなのをしてくださってたみたいで、その色補正をしているのとしてないのがあったんですけど、今ちょっとしてない方の元のデータの方でクリックをしてみたら、こういった形
で私の小さい頃の写真、昔の写真、まあ、データにデータ化依頼したままの写真がそのまま上がってきました。これ自分とは思えないぐらい可愛いですこういった形で全てこう写真に残しておくってなると莫大な量になるんですけれども、こういった形でデータ化するっていうのでコンパクトにまとめるっていうのもできると思いますし、写真っていずれ劣化をしてしまうと思うので、もし保管とかで悩まれてる方とかいらっしゃれば、こういったデータ化すごくおすすめです。これは他の先輩がされているのを私も聞いてご紹介していただき、ここに依頼をしました。私の場合は写真がほとんどなかったので、トータルで約1万円ぐらいでした。他の先輩とかは、アルバムの写真とかそういったものも全てデータ化の依頼をかけてお願いしたって言ってたので、またちょっと枚数が多くなると時間はかかるかなと思います。私はちょっとちなみに卒業アルバムは全冊捨ててしまったので、手元に残っている写真だけをデータ依頼をしています。なのでもしちょっと写真の保管とかで困ってたりとか、そういった方いらっしゃれば、ぜひこのサービスおすすめなのでしてみてください。私は今ちょっと手元に帰ってきた写真を選別して、本当に必要なものだけを残して、写真に写ってる、まあ、例えば他の家族のものとかもあるので、他の兄弟にあげたりとかもしようかなと思っています。はい、さっと流してのご紹介だったけどいかがだったでしょうか。私は、写真ですね、ちなみにこれだけのものをですねデータ化依頼して、これがこの1枚になった感じです。で先ほど金額も申し上げましたが、約1万円ちょっとぐらいでしたね。で、最初にこのデータ化依頼をして申し込みをしたら、まずこの箱が来ました。でこの箱が来て、データの申し込み用紙みたいなのがあるので、それを記入してこの中に全部写真を入れて、細かく、こう先ほど言いましたけど、こういった何番何番ってこうフォルダ化してほしい、分類してほしい、この番号をつけて、写真ごとにこう袋を分けて送ったので、だいたい見積もりを、これをデータ化依頼するのに見積もりをして、見積もりが返ってくるまでに約1ヶ月ぐらいで、その時に金額がいくらぐらいです、どうされますかっていう風にして、またメールの方で一旦見積もり後のご連絡が来ました。でそれで私は、まあ、依頼をしたかったのでもお願いしますということ で何種類かちょっとスピードを速くしてデータ化してほしいのか、それともちょっと今ゆっくりめでちょっと値段が安い設定でっていうのもあったんで、節目プランだったか、私は節目プランっていうのにしました。そこのうちの私がちょっとお願いしたところの、データ化依頼したところの場所、あとで URL 貼っておきますので、よかったらそちらの方をご覧になってみてください。写真やっぱりこうデータ化依頼するのにもなかなかちょっとっていう方もいらっしゃるとは思うんですけれども、写真が劣化してしまって、あの時やっぱりしてればよかったとか、やっぱくっついてしまって見れなくなってしまうっていうのもやっぱあると思うので、私はデジタル化ぜひお勧めしたいと思っています。今ちょっと写真も全部じゃないですけど、一部ちょっとバーッと見ましたけど、補正もかかってたりとかすると結構鮮やかに写真も見れたりとかもしたので、これはいいサービスなのではないかなと思いました。もうこれだけの写真がこのデータ1枚になるので、これはすごくいいかなと思います。今回の動画少しでも参考になったら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録お願いします。でこの私が申し込みをお願いしたとか、この節目写真館っていう大阪だったかな、大阪の会社の方に依頼をかけました。でこの写真自体は処分しますかどうしますかっていうのも選べたんですが、私はちょっと他の方に写真の処分を委ねるのはちょっと心が痛かったので、で自分で処分をするのと、あと分けて写真も兄弟とかに分けようかなと思います。
つで今回の動画を終わりにしたいと思います。今回もご視聴くださりありがとうございました。それでは。